お姉ちゃんってなんで配信始めたの？一人ぼっちが寂しいから。何やってんだよ、おめえ。怒ったらひっくり返っちゃったよ。怒ったらひっくり返っちゃったよ。俺の脇の匂い嗅いでひっくり返りやがった。おめえ、もうそういう芝居はいいから、もう、バカなんじゃないの、本当に。匂いでたきった、うるさいよ、この野郎。おめえそういうことやっから俺が脇がくせえんだろとか言われんだよ。動かねえよ、ひっくり返ったよ。はったくよ。目開いてんだろ、ほら。おっとよじなんで寝たふりさ。お前今兵士だな。